今回は二次方程式と因数分解基本編について学習しましょう。問題、次の二次方程式を解きなさい。まず方程式の右辺を0にします。次に左辺を因数分解します。この二次方程式では x たす3と x-5 をかけて0になるので、少なくとも一方は0でなければなりません。この時 a×b イコール0ならば a イコール0または b イコール0の考え方を使うことができます。したがって x たす3イコール0または x-5 イコール0となり、この二次方程式の解は x イコールマイナス3、5となります。それでは練習をしてみましょう。一時停止ボタンを押して練習問題を解きましょう。解き終わったら再生ボタンを押して丸付けをしましょう。それでは答え合わせをしていきましょう。第1問。この方程式は右辺が0になっており、因数分解もされているので、x-2 イコール0または x たす7イコール0となり、解は x イコール2マイナス7となります。第2問。まず右辺を0にします。次に左辺を因数分解すると、x たす4イコール0または x-5 イコール0となり、解は x イコールマイナス4、5となります。第3問。第2問と同様に解くと、解は x イコール1となります。最後に今回の学習のおさらいです。1、右辺を0にする。2、左辺を因数分解する。3、a×b イコール0ならば a イコール0または b イコール0の考え方を利用する。4、式が成り立つ解を求める。これで今回の学習を終わります。